続いては大ヒット公開中の映画ワンピースフィルムレッドの主題歌新時代。映画のキーキャラクターウタが歌うこの楽曲はなんと先日グローバルチャートで1位を獲得。今世界で一番聴かれている大人気曲を今回まさかのフジテレビアナウンサーにリクエスト。朝の顔である長島優美アナを中心に総勢9名のアナウンサーがワンピースのキャラクターになりきって歌の完コピダンスにチャレンジ。一体どんなパフォーマンスを見せてくれるのか。さあということでございまして、アナウンサーの皆さんが総出るということでございますね。春部さんは入ってないんですね。残念ながら。残念、ワンピースの役になかなかハマらなかったということで。なるほど、残念です。ただね、長島さんはね、はい、ダンスが非常に得意でしょうけども、他の皆さんはね、もうアスリートですからね。そう関係あるんでしょうね。いやいや、それも筋肉はすごいですから。そうですね。さあということでございまして、皆さんこれね、あくまでもアナウンサーの皆さんがね、少ない時間の中練習されて今日パフォーマンスしてくださるということでございますんでね。部合でお金出るような人じゃないですからね。温かい目で。温かい目でもう見ていただきたい。固定なんです。お前ら、はい、さあ早速見ましょう。ワンピースフィルムレッドの主題歌新時代の完コピダンス。フジテレビアナウンサーの皆さんにリクエスト。新時代はこの未来だ。世界中全部変えてしまえば、変えてしまえば。仕上がりがすごいよこれ。さあということでございまして、フジテレビアナウンサーの皆さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いやいや、やりきりましたね。なんか噂で聞いたんですけど、結構練習する時間もなくて皆さん集まれることなかったんですよね、これね。そうですね、あの全員で集まったのは昨日だったんですけど。昨日、はい、でも1週間みっちり必死に練習したので、無事に踊れて本当にほっとしてます。いやもう勝野さんなんで米潮の家行って白木と絡んでですもんね。これはでも書いた腹筋です。おお、書いた腹筋。そう、何に答えたんですか今の。書いた腹筋です。すごいですね、でもね。ありがとうございます。これはすっぴんの腹筋で。あ、マジの。はい、これマジ、マジ腹筋で。すごいすごい。あ、見せないでいいですよ。見せないで。いや見せないでいいですよ。はい。ごめんなさい。ずいぶん積極的に見せたいな。はいはい。いやでも素晴らしいパフォーマンスでございます。ダンスといえば岡村さんの。そう。厳しいですよ。はい、どうでしたかね、このアナウンサーの皆さんのパフォーマンス。いやもう長島さんがセンターで怖いぐらいキレキレだったね。キレキレだったね。怖いぐらいでした。キレキレでした。ありがとうございます。素晴らしかったです。ね、本当に時間のない中皆さん ね1回の本当にこのコラボで合わせてね、勝野さん時間なかったですもんね。これは書いた腹筋です。何の質問に答えてるんですか。よくわかりましたね。よくわかりましたね。ということでございます。アナウンサーの皆さん